待って、ちょっと待って3人だよ。なんであの田舎連れてきた人をキスするじゃん、もう笑っちゃう。笑してるってことはそういうことよ。ナイトピンクしマイアミポップス、ちょっと待って、やめる気候みたいなのは、あ、これ無双やりてぇ。わぁ、セカンドストリートです。どうぞご覧ください。あの企画参りたいと思いますよ。ゲイビデオモデルだらけ。一番左の方からちょっとご挨拶を。毎度毎度すいません。本当にセクシー男優やってますキラです。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ゲイビデオモデルやらせていただいてますリオです。リオさんよろしくお願いします。男優してます荒木力也です。よろしくお願いいたします。もうセカストですよね、もうね。いいです、あのセカストの研修生みたいな感じでいいですか。ありがとう。お姉にはなれないかもしれないですけど。リオさん、はい、おいくつですか。33です。キノ君は32。32、33、33、33。え、人なんだ。あの一つ言っていい、あの誰あの輩連れてきた人。ここだけなんかブレーキングダウンかな。レキは改めてヒロヤ君だとモデルの9年か10年。リオさんは。僕も2年ぐらいブランクあったけど9年、10年ぐらい。9年、10年ぐらい。あ、じゃあもう一緒ぐらいなの。一緒ぐらいなの。一緒ぐらいなの。え、もう9年そうね。あ、じゃあもうみんな同期ぐらい。あ、そうなんだ。もともと出てたレベルとか会社がみんな多分違うのよ。あー、そっちか、そっか。今でもオニーファンズとかがね、主流なの。オニーファンズやってる人全員そうなのって。今モデルさんみんなやってるイメージが勝手にある。それは何、自分でやっぱり考える。お二人とも。ちょっと待って3人だよ。今2人にしちゃったの。ヒロヤンっていうのは飛ばしてたね。あ、そうだよね、もう聞いたから。もう一回聞くと僕のは置いといて、じゃあまず2人目、うん、そうだね。自分でやった方が途中はいいっていうことに気づいて、マーニングで、ね、他のモデルさんたちとかも自分でやってる人が多くて、僕はだから結構遅めな方で、今年からちゃんと自分の方が得意。今年ってのはもう明けて今年。明けて今年。自分で編集して自分のカメラを回して。あ、そうなります。まあ、カメラマンは多分雇ったりとかするのかも分かんないけど、はい、僕編集技術とかそんなにないから、他のコラボしてもらってる人たちにもう全部お任せ。ちょっと待って、すごい、今すごいすごい怒ってます。意外と緊張してるんだよ。そう、なんかもうだからぞ。緊張してる。なんか首まで回してる。自分も去年始めたんですけど。オッケー。でも編集はご自身で。あ、なんか頑張りました。けどそのやり方をもう今やめて。うん。ハメ撮り風な。いや、完全にプライベートを出そうと思って。ああ、完全プライベートっていうことは相手の人はモデルを使わず、使ったり使わなかったり、モデルさんでもリアルなセックスを出そうかな。喋ってる、笑ってる、それも入れる。これエッチだわ。だからもう本当にリアルな、だから恋人同士のセックスを見れてる感じってことだよね。なんか恋人同士のハメ撮りする人もいるじゃない。いる。皆さん共演は、みんな一回ずつ共演がある。共演はある。あ、ヒロヤ、いや、ここはないんだよね。あ、ないの。なぜならちょっとあのここは出会えばビデオで出会ってるから。あ、一番最初のご連絡自体がまず仕事の件です。そう、仕事で出会ったって感じ。ほぼほぼね、うん、なんだけどここはなんかあの仕事じゃなくてプライベートで知りすぎちゃってるから、うん、今度一緒に撮影しようなんていう言葉をかけれないよね。あー、そっか。分かんない、誘ってほしいかもしれないよ。ね。すごい。なんかもっと、いや、もっといろいろあるんですよ、ね、あるんだけど、最近ね、あのラブコールしてるけど、全然振ったと。で、無理だったんだけど、
なんかできるから、あ、じゃあヒロヤともできるかと思ってお願いした。あ、ここももともとすごい知りすぎてるで、友達だからセックスはできないと思ってたけど、まああるレベルでね、できた。ボスだからできてないんだよね。でも世の中にもう出てるんだよ。あ、そうそう、あ、でもボスじゃないじゃん。結構危ういレベルだったって聞いてる。なんかこう、キスするじゃん、もう笑っちゃうみたいな。うん、その後、惚れる正常位でね。正常位でね、めっちゃねみたいな。あの、ダメだった、正常位は。正常位だだから、ま、全部バックにして、僕の顔が見えない。見えないように。あ、ポジションで。友達でやるってことは、そういうことよ。気まずくなったりとかするの、やった人と。仕事だけど。プライベートだと、隠したがる子もいるけど、仕事で撮影してる人たちは別に。あ、お疲れ様です。何をします？喋りかけていいのがない、うん、その表にだからビデオモデルもそうだけど、プライベートであって外で、まあ、みんながいるなとか、うん、あったら声かけない。周りの人たちがその二人がどういう関係性って思うからちょっと声かけないと思うんですよね。そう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 、ない、ないすごくオープンだから最近最近のお気に入りとかって言っちゃう。あよく聞くわ。逆にさ、そのさ、一般の子たちはさ、ビデオモデルさ、やりたいってなったらどうすればいいの？連絡すればいいんじゃない？大体ですって、うん、もしタイプだったらやります？プライベートでやる。あ、やる、即答よ、うん、やる。あ、や、やるやる。もう僕はハウリングいっぱいしますので。はい。思ったんだけど、そのリアルをさ、その日の予定を立てるのか、それとも1週間後の自分の都合のいい時とかさに予定を入れちゃうのか。だって僕らなんてさ、撮影が決まってるからさ、その週かその、ね、その月のさ、出すタイミングって決まってるじゃん。まあ、その出さなきゃいけないタイミングってってなってくると、そこに向けて貯めなきゃいけないものも貯めなきゃいけない。貯めたいじゃん、うん、ある程度、うん、だから僕は1週間のとか2週間のリアルの予定を立てちゃう。何月何日っていう、もう具体的な日にちまで決めてるってこと？決めてる。何時、何月何日、何時、何時からここ集合ねって。すごいね。どういう感じで決められると、仕事のその分け。まあでも、撮影の前日だったら、まあ、ちゃんとね。だけど僕は結構その場で決めるタイプだから、その場のノリと雰囲気とかもあったね。あと酔ったら、つまりね、そういうことよ。だからこっちアプリ使わないセックスの仕方だよね、言い方が。あー、なるほどね。で、その場の乗り方っていう感じだけど、飲んでて、ちょっといい感じになってとかでね。あ、全然自分もその場で。その場全然ハウリングする。昨日参加したんですよ。これを？あ、違う、ハウリング。ハウリング。ハウリング参加した。初めて聞いた。ハウリング参加。ビデオモデルさんのハウリングって、なんて書くの？やりてぇ。シンプルイズベスト。達也もちなみにセックスするってなったら、こっち側なんですよ。その場、その場ね、とかそのフィーリングとかなんですよ。その向こう側、そっちの方が苦手。どっち？どっち？予定合わせ。こっちの方が。何月何日セックスをするというスケジュールがちょっと苦手かも。いや、わかるよ。いや、でもさ、ここはさ、まずお茶とかそういうなんかどっかで出会う時ってまずないでしょ。ほぼ2丁目じゃん、みんな。うん、俺でも今日も飯飲んでやる、この後。それは予定入れる。でもエッチに関しては入れない。ご飯、え、飯のリアルはエッチしてからご飯じゃない？あ、いや、それもわかるけど。エッチしてからそうなの？そっち派がいいな。それはわかるけど、なんかちょっと欲しい、最近そういうなんかエッチじゃないの。だから、そっちは予定を入れる。エッチしすぎなんじゃない？何すか、何すか。デートは何するんですか？そう、最近、初心者だったんですね。今まではもうやりきれだったから。インスタって、この人なんか毎日赤い部屋で、なんかすごいシミだらけのベッドシーツとか載せてるの。これ何って聞くと、エッジ号みたいなさ。部屋は赤くする。そういうシーンです。エッチするときはね。エッチするときは赤くする。待って、部屋赤くする人一人。そう、待って、家に赤い照明ない。ちなみに、ダスはもう赤くもできるんだけど、赤くは
しないな。あ、今度やってみごらんなさいよ。なんかすごいいいんじゃない、なんか分泌するんじゃない、うん、赤色にすると。そう、ベッドをあのオレンジにして、うん、それそれでキモいけどね。テレビをあの LED を青にして、で、ライトピンクしてマイアミっぽくする。ちょっと待って、オレンジとピンクと、待って待って、オレンジとピンクと青で、マイアミらしい。デートとかしますか？デートはあまりしない。あ、じゃあ即やり、即やりですね。え、じゃあもうじゃあやりてっていう。いや、普通のリアルとかしないってことですか？普通のリアルしない。もう飲みでつなぐっていうか探す。え、あ、じゃあご飯じゃなくて普通にじゃあ飲み屋行って、じゃあそこで出会った人とセックスをするってこと？あ、そんな感じです。か、まあやり取り、LINE 交代して、まあ、後日とか。後日、でもあっちはさ、なんかありがとうございましたみたいな感じでさ、で今度よかったらご飯で行きましょうみたいな感じで来るわけでしょ。うん、多分きっとね。その後どうなるんですか？いや、やりましょうってことですか？あー、まあご飯、あー、一人やります。あ、それ死んじゃうか。でもさ、もうないいやり取りをベッドでしてってなると、いいやり取りのことご飯とか行きたくなんない？うん、するする。いや、私エッチからのご飯ってなぁ、行ったことないかも。やったことなぁ。え、なんでそんな目で見るの？今全員が当たった。いや、多分セックスしてんのっていう目で見る。セカンドストリートのインスタで皆さんに聞きたいことを募集しました、うん、ビデオモデルをやろうと思ったきっかけは何ですか？ひらくんは？僕ですか？もうまた言う、改めていや、これを初めて見る人もいるから。そうですよ、まあ、あの僕もともと役者やってましてね。もうそう、役者やってて、その事務所にも入って舞台とか、まあ、映画とかあとやってたんですよ、演じてるの。いや、もう普通だ。それはもう普通の、はい、俳優というか、もともと事務所も元 AKB の子たちもいたし、あ、すごい。その子が女優転換するときに僕もなんかその俳優で一緒にやらせてもらってたんですけど、すごいすごい。なんか気づけばなんか V シネマとかの方のなんかなんか AV 女優さんとか出る作品に出るようになって。確かにさ、V シネとかっていうのはおっぱいあったりとかやってるシーンとかっていうのあるからね。そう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 。で、それでなんかその女優さんと共演することがあって、で、その綺麗な女優さんも AV 出ながら女優もやってて、あれこれワンちゃん僕もその AV の業界行っちゃおうかなと思って出たのがきっかけかな。へぇー。きっかけはスカウト？きっかけはスカウトで、ゲームアプリの赤い方のやつ。はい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 。で、大阪のレベルだったんですけど、今はなくなって、で、あ、自分沖縄出身なんですけど、沖縄で最初来て、でその後名古屋移動して、で名古屋でもまたメッセージ来て、どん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 上に上がってって。あ、そうなんですよ。で最終的に東京出てきて、で東京でもまたメッセージ来て、でまあもうワンチャン一回やってみようかなと思って、でそれが始まりで、メッセージ来たの全部同じレベルの。あ、なるほど、同じ人のね、はい、でそのレーベルの中の同じ人からずっとメッセージが来るんですか？それともこう、多分その会社にいろんな人がいるから違う人から来るんですか？そのレベルはその社長さんがあのモデルをスカウトしてて、その直接。あ、じゃあ社長がずっと口説いてたわけだ、うん、社長のタイムだったってことですか？多分そういうのだと思う。そういうことだよね。自分普通じゃない生活をしてたんですよ。出だしが普通じゃないわ。このトークの出だしが普通じゃなかったもん。簡単に言えばジャンキー生活をしてて、おジャンキーだからもういっかと思ってセックスばっかりしてたし、だからノリで出たのがきっかけ。ちょっと待ってくださいね。やばい、すっごいギャーってなってギューっていうかギューっていうかパンダしたんだよ。もう最初と最後しか言ってない。ここ何してて、毎日その、なんていうのか、もう興奮してて、うん、まあ、セックスというか営みをすごいやってたところに、なんかお誘いがあったのか、それとも自分が出ちゃおうって思って、誰か、ああ、そう、そういう声があって、あそう、あって、あいいよって、もう本当にノリ、気づいたら撮影してたみたいな、そんなノリ。あーってなる。今もジャッキーだよね。あ、じゃあ、もうね、もう5年目です。何
クリーンゴクリーンゴクリーンゴ出てくるやめるきっかけみたいなのはあ、それ無償でやべえやっぱりブレーキングダウンじゃんそんな彼がねね、そんな彼がジャンキーな生活して誰も考えてなかったね、セックスにバッとやりてそんな彼が今の商品を切ったりそうだよ、ね、かわいい服のそっちはまだ慣れてないから慣れてない最高だよモデルをやってて良くも悪くも一番印象に残っているプレーは何ですか。まあ僕はあの前出てた会社がフィジークとかの大会に出てる子たちをあのいっぱいのんけさんたちをね使う撮影でそののんけたちに目隠しをしてあの最初は女優さん準備してね女優さんと絡ませてるんだけど挿入シーンは僕のお尻を使うみたいなそれは良くも悪くもだね。いやもういやいいよねそれって相手側はマジで知らない。マジで知らない。マジで知らないから僕は声出さないで、でそうで気づかないもんなの。女優さんはここで声出して作ってやってない。で終わったら僕はもう速攻もうクローゼットの中にこう隠れて、その体のいいフィジークのマッチョたちとね、やつがね。あそれいいわ。うん。これが良かったかな。やっぱり男ってバカね。気づかないんだね。やっぱね。あ、ありますか。印象に残ってるのが、うん、あ、悪い方ですね。初めての撮影、野外撮影があって、で、しかも 9P だったか 8P だったかだったんですけど、で、まああの撮影所に行って、で、撮影始まったんですけど、で僕結構ソロなんですよ。で、それってすごい早い方、早い方、早い方あの、だから、行けって言われたら絶対ここで行ってねって指示があって絶対行けるんですけどなんかその日はちょっと QP の絡み で立ちをやったんですけどなんかちょっと緊張しすぎて あと初めての野外っていうのもあってでそれでなかなか行けなくて。お逆にでもなんか途中でなんかいいぞと思いますよね。なんか今日やれてるぜ置かせてるぜ。あの いつもよりかはあ立ちできてるなと思ったんですけど、うん、QP とか 8P っていうのはそれ一人だけ立ちってことですか。あ、じゃないです。まあ、何グループか。ああ、行くじゃん。で、立ちしてて。あ、でもそれ行けない。行けなくて。初めて行けなかったのがすごい。あ、悔しさのね。行けんかったね。行けなかった。珍しい。ほんと、動画内、終わるまで最後まで行かなかったの。最後また違う、あの、プレイがあったんですけど、その時は、あの、4P でやって、まあ、行けたんですけど、さすがにちょっともう、緊張と、その、初めての、4から9の間、6ぐらい危険ですね。ちょっとあまり大勢は、大勢はね、ありがたいかもしれないです。あれ、一番印象が残ってる。ないんですよね。ないんだ。いや、でも覚えてないですもんね。いやいや、なんでからのもあるやん。そうだそうだ。グリップ飛んだちょっと。やめた。覚えてないですもんね。覚えてないですもんね。危ない。印象は、ないよ。じゃあ体験だったなっていう。そう、それがなくて。つないだこともない。ない。なんか飛び切り変わったプレーをしたとか。もうないんです。でも最近あのレーベル、大阪のレーベルに呼ばれることがあって、そこのレーベルって結構あの撮影時間が長いですよ。他のレーベルと比べると。大体どれぐらい？平均だと。おはようございます、おはようございますみたいなシャワーとかプレー含めて3時間くらいで。解散できるんだけど、うん、そんなもんなんだ。もうちょっとかかると思うけど、でもそこのレベルは結構5時間とか、まあ、あるところに、ね、結構出てて、なんか最近その終わってから話を聞くことがそう、なんか早く終わるようになった。その早いがもう40分とか、うん、カメラ回してるのは YouTube と一緒だから。マジで。ああ、確かにそう、そこのレベル行った時はびっくりした。あの5時間、6時間って長すぎると思って。で、しかも相手はそれはホモだったんですけどね。そこのレベルがあんまりないじゃん。ホモで、あ、ゲイの人はあんまり相手することがない。うん、なんかホモ同士っていうのが多分あんまりなくて、で、ホモで5時間、6時間になった時はイラッとしたけど、いや、ちょっとぶっ飛んでるから。いや、だから
嫌いじゃない。まだやっぱりなんかちょちょっとなんか いいスパイスが出てくる。けどなんかあんまりない。なんそれも慣れたし。ない。それはその撮影時間がとても長い意味で、さ 5時間とか6時間そうだったんですか、うん。でもそういうことがあったとしても別にスローとかってないってことですね。あでもだからイラッとしたね。辛くはない。イラッとした。皆様でもそれぞれオンリーファンズを持っているということでね、概要欄の方にはちょっと貼れないんですけども、あの皆さんのね SNS を貼っておきますので、皆さんそこからね飛んでいただいたりとかしてね、興味がある方はね、ということで今回は微量もねだらけ、いや足りないぐらいでしたね、情報がまだまだ、もっともっとやりたいぐらいなんですけど、ちょっとねだから逆にもう一回見ます、セックスってことで、オンリーファンズを、はい、そしたらなんかこうだったのにこうとか言えるじゃん。皆さんぜひぜひ情報を求めます。よろしくお願いします。ということで今日はありがとうございました。